こんにちは、こんばんは、おはようございます。プチーヌの部屋へようこそ。今日は宇宙元旦、もうすぐ春分の日ですね。春分の日の春分展を、西洋占星術は春分の日から1年が始まるので、その日のことを宇宙元旦と言ってます。で、プチーヌの動画で満月から新月までの空模様、新月から満月までの空模様って出してますけれども、宇宙元旦の、空模様っていうのは、2020年3月の春分の日から2021年まで、1年間ずっとこんな感じだよっていう感じの空模様です。こんな感じだよっていう空模様。だから春分の日、宇宙元旦から、来年の宇宙元旦まではこんな1年が続きますよっていう感じですね。さて、これからホロスコープを見ていきますが、なかなかどうして、もうすごくいい感じの1年ですよ。もうね、最近ちょめちょめウイルスとか、米国株式が大暴落したりとか、預金閉鎖があるんじゃないかとか、いろいろ言われてますが、このホロスコープを見る限りは、順風満帆、満帆精進って感じですね。では、ホロスコープを見ていきまーす。はい。こちらが、ホロスコープでいきねー。はーい。でね、なんか、ホロスコープの出し方のいろいろな問題がある。他の人がアセンダントね、カニ座の最後の29度とか、って出すんですけど、福知犬が出したらアセンダントが獅子座の0度になっちゃったのね。まあ29度なのか獅子座の0度なのかって大きな違いがかなり結構あるんですけどね。蟹座の29度だとまだまだ蟹座なので、まだまだ守りの状態にいるんですけど、獅子座の0度だとスポットライトが当たる、やっとスポットライトが当たる。あなたのターンがやってきたよ、みたいな。あなたのターンがやってきたよ、みたいな。あなたの番がやってきたよ、っていう感じ。ずーっと控え選手だったんだけど、あなたの番やってきて、急にスポットライト当たっちゃった、みたいな感じになるのね。だから、ちょっといろいろ修正すると、ちゃんと正しい、蟹座の29度になるんだろうけど、今回、プチーヌは獅子座の0度のまま行きます。まあなんか獅子座の0度になって、アセンダントが獅子座の0になって、だから他の人のホロスコープを見ると、まだまだあなたのターンは来てないんですけど、プチーヌの解説でいくと、もう今年はあなたのターンが来ちゃいます。っていう感じですね。で、プチーヌの、占星術解説シリーズを見てる方、毎回説明していることです。AC っていうのが自分ですね。自分が何者だ。IC っていうのが家庭ですね。で、AC、自分に対して DC をパートナー。で、IC、家庭に対して MC を社会で取ります。で、前回の動画。宇宙元旦までにファイナルアンサーを求められる。というところで、重要視したのは、すべての、惑星が1質から3質まで、で、4質にちょっと絡むかな程度で、それはどういうことかっていうと、あなたが何者で、どういうものを所有して、どういう人たちといると心地よいのかっていうのを、本当に宇宙元旦までにはっきり決めて、別れなければいけない友達とは手を切って、自分の心地いい状況で、どういうものが周りにあると心地よいのか、自分はどういう存在なのかっていうのを、もう一度見つめ直してくださいっていうか、急に話が変わってごめんね。ずっと東京、初夏くらいの暖かかったんだけど、今日この動画を撮ってるこの日もちょっと3月14日のホワイトデーなんだけど、東京で雪が降ったりして寒いだよっていうことで、なのでごめんね、話が急にまた元に戻るね。で、戻ると、AC じゃなくて DC キーちゃんっていうことで、こっちですね。
自分よりも相手、家庭よりも社会という形で、今年1年というか、宇宙元旦以降、3月20日の宇宙元旦から来年の3月20日の宇宙元旦までは、だからその前までに自分が何者で、どういうものが周りにあると心地よくて、どういう友達がいいかって、ちゃんとできてた人は、来年1年、3月20日以降っていうのは、どういう仕事をして、どういうパートナーと一緒に、どんな活動をしていくのかっていうのがテーマになってきます。そのテーマがね、すんごくいい感じ、すんごくいい感じ。何回か前の動画で青い三角定規ができると、この青い三角定規っていうのは、すごい幸運の印だよって言ったことあるよね。君は何を今見つめているのっていう感じで、青い三角定規ね。このネタはね、40代以上じゃないとわかんないと思うので、20代、30代の人で、このネタが分かった人はちょっとコメントに書き込んでください。50代以上で分かるのは当たり前なのでわざわざ書き込まなくてもいいですよ。この間ポール・マキの時も30代くらいでポール・マキさんのネタが分かる人は書き込んでねって言ったらさ、もうみんな50代くらいの人がポール・マキ知ってますよ。当たり前だよっていう感じ。ね。はい。そういう感じで。で、この青い三角定規の起点となるのが、宮室の魚座可用性ですね。で、太陽も宮室にあります。で、太陽が宮室にあるということは、なんとなーくクリスタルということで、去年のさ、去年までは、いて座に木星があったから、スピリチュアル大ムーブでしたよって感じですけども、で、今年は木星がヤギ座になったから、スピリチュアルの中でも地に足のついたスピリチュアル、気候とかクリスタルとか、植物とかさ、物質が絡んでくる、土の星座だから物質が絡んでくるようなスピリチュアルが流行ってきますよみたいな感じだったんですけど、やっぱり宮室にあるのでスピリチュアルブームっていうのはやっぱりまた宮室にあるので、来年1年、今年1年、3月20日から来年1年までのスピリチュアルブームは低迷しません。スピリチュアルブーム。去年は宇宙系のスピリチュアルブームが大ブレイクしましたけれども、今年になってスピリチュアル下火だろうと思ってましたけど、今年もスピリチュアルはいけます。ただ、スピリチュアルの質がちょっと違ってくる。でも、宮室の魚座可用性、魚座っていうのは曖昧模糊として、スピリチュアルとか、ドラッグとか、覚醒剤とか、アイアワスカとか、メスカリンとか、マジックマッシュルームとか、音楽とか、クラシックとかで、海王星が来ると同じ種類なので、ドスピなんですよ。このドスピに救出が来てるので、3月以降、どちらかの大先生が、3月、の春分の日以降はスピリチュアルのゲートが閉じるから、それから以降スピリチュアル始めてもダメだよー、遅かったにっていう方が風の噂でいるって聞いたんですけど、その人の動画一度も見たことがないのでわかりませんが、でも3月20日以降でも全然スピリチュアルブーム続いてますし、始めて全然大丈夫ですという感じで、それがどこと手を結んでいるかっていうと、六室に木星、火星、冥王星が手を結んでて、そこと、一緒っていうのと、十室の牡牛座、金星ですね。前回の動画で言ってますけど、もう言いましたけど、牡牛座っていう、金星っていうのは快楽の星。快楽というか、アバンダンス。いいものを食べて、いい匂いを嗅いで、五感の満足とか、プチ、美しさとか、アバンダンスとか、心地よさ。で、それ、金星っていうのは、牡牛座にいるとこ、すんごい輝くんですよ。いい感じになるっていうの。で、牡牛座っていうのは、物質的、五感的な快楽なんですね。ですから、やっぱり今年は物質的なもの。で、十室っていうのは、使命天命。使命天命の動画を見た人は、毎日便器を舐める使命なんて、やだーって言うかもしれないですけど、もう十室の、使命天命って言ったらもうやっぱり、
あの、三次元に生まれてきたのは、この三次元っていうのは物質世界だから、その三次元を楽しむために、皆さん生まれてきてましたよっていうようなことを謳歌できるような、もう、あの、天命のところに押し出、五感の快楽、さらに金星、超楽しい、どうしようっていう感じになるので、で、しかも、仕事、六室が、この三角定規の一つが六室の仕事になってますね。その仕事のところが木星、火星、冥王星なので、あれですよ。私がさ、なんかさ、スピリチュアルを仕事にするのいいですよって、前の動画くらいであげたんですけど、時を同じくした頃に他の宇宙系 YouTuber さんも、スピリチュアル習ってるだけじゃなくて仕事にしちゃいなよってみんな言ってたでしょ。だから、みんな同じようなことを受け取ってるんだね。で、それを、スピリチュアルを仕事にした、3月20日までにした場合に、あんまり開店休業だったり、あんまり動かなかい人がいたと思うんですけど、3月20日以降っていうのは、惑星巡航期間、10天体運行期間が4月の20日くらいまでかな、続くので、3月20日からの1ヶ月の間に、ちゃんとスピリチュアルで起業した場合は、だから3月20日から惑星10天体運行期間の4月の、ちゃんと調べてなくてごめんね、4月の20日くらいだったと思うんだけどね、1ヶ月くらいの猶予、そのあたりにスピリチュアル、ね、スピリチュアルを仕事にした場合は、超当たりますよ。この木星、火星、冥王星がくっついてる。木星っていうのがさ、拡大のエネルギーでさ、火星っていうのがさ、ファイト一発のエネルギーなので、それが仕事のところにあるので、ヤギ座も三次元的な仕事とか物質的なものでいい感じだから、例えば、メルカリとか、ココナラとか、スキルシュアシャイト、アメーバリックでスキルシュアシャイトとかに自分のスピリチュアルなものとかを出展したりすると、もう木星火星が、協力して入れ食い状態。で、もう自分が本当に心地よい、昔から本当にこれが仕事なんだな、わたき、うれぎいな、うれぎいな、これが仕事になったらうれぎいな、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 って言って好きなことを仕事にして、それが爆発的に売れる。しかも、それは多分、九室の、海洋星と魚座絡みなので、スピリチュアル的なことで、今まで習ってきたこと、勉強したことで、一番これが心地よいな、楽しいな、うんうん、と思ったものを仕事にしちゃったら、それが当たっちゃうよ。当たっちゃうよ。大成功だよ。大成功だよ。という感じになってくる。ということで、来年1年、3月20日から来年の20日までっていうのは、それまでに自分がどうしたいのか、で、どんなものが欲しいのか、どんなものに囲まれると嬉しいのか、で、どんな友達がいるのがいいかっていうのを3月20日までによくよく考えて宣言して、3月20日から4月20日までの間に、旗揚げ、メルカリでもいい、ココナラでもいい、で、アメーバリグでもいい、スキルシュアサイドでもいい、それともちゃんと、税務署に登記して、開業してもいい。でも、今まで心地よい、これをやると心地いいなと思ってたものを仕事にしちゃった場合、それがスピリチュアル系のもので大ブレイク、売れます。売れちゃうよ！売れちゃうよ！そういう風な運気の流れがあります。ということで、スピリチュアル系のもの、何でもいいですよ。で、仕事にしてみてください。で、自分が心地よいと思うものね。自分が心地よいと思うものを天命にしてください。ですから、便器を舐めるのが心地よいと思わない人はそれを天命にしなくていいということですね。だから来年1年、スピリチュアル系を仕事にしてる人は、今までちょっとあんまり鳴かず飛ばずだった人も結構皆さん、スピリチュアル系をお仕事にしてる人は、またスピリチュアルブームが来るので、不況の時ってスピリチュアルブーム来やすいよね。なので、また当たるんじゃないかな、と。思いまっちゅー！思いまっちゅー！ということで、以上でーす。それでは皆さん、さよなら、さよなら、さよなら。いやー、先生づちって、本当にいいですね。おまけまま、ね、うん。
最後までご視聴ありがとう。いいねボタンとチャンネル登録お願いね。それから SNS でシェア拡散大歓迎でよ。